ねえ、俺決めた。ダイエットのために米抜くわ。なんで休めんだよ。何言ってんの。じゃあ米ってね、よく抜く人いるんだけど、米って大事なんだよ。痩せるために。だってさ、脂肪を燃焼してくれるやん。取らんかったら燃焼するものがないのね。じゃあ大盛り食った方がいい。じゃあね、食いすぎはさ、米に限らずだけどさ、なんでもかんでも食べ過ぎたら太るんよ。適度にね。夜米抜いてるんでしょ？夜ってさ、うちは動かんのね。別に寝るだけだし、エネルギー使わないから、逆に使わないと溜まるのよ。脂肪になっちゃうから。あとなんかね、チョコ食べたい時はね、大体多分米足りてないと。米抜いたりすると、なんかチョコ食べたくなる人とかね、結構多いと思う。じゃあ米食った方がまだ安心。食いたくなるぐらいだったら米食べた方がいいんじゃないかなと思う。まあなんで、食べる時は食べて。で、飲むものは飲んで。それもそれで捨てるし。運動はしてないけど、その通り。なんで。おっす。なのでちょっと飲んで食べて、食べ過ぎないこと。ある8分目。はい。はい。今日何買ったの？ネギ。ネギソード、ネギソード、ネギソード、ネギソード。どうしようかな。